ます、はい、長めのメッセージ、はい、ペイズリー、もっとペイズリー、キニエラです。はい、いいですね。マリさんが A の話を聞きたがってたので少々お話しします。友人 A ね、うん、研修に行ってる昨夜、あ、行ってる時、夜ホテルで疲れてぐったりしてる時に A から電話がありました。はい、A、 いや今マーカー、地球、地球のマーカー、アジア、アジアのマーカー、日本、ほう、 B から聞いたけど九州の福島県だろ。僕はもう分かったからごめん帰ってからな。 A が I'll be back それ俺のセリフです僕もういい加減にしろ、こっちは疲れてるの、イライラしてるの、可愛い女の子とかいないから辛いの、しかも隣の部屋のおっさんいびきごっついから寝不足もあるの、そんな俺になんかよ。 A、 隣のおっさんっていくつぐらい？そこに食いつかなくてもいいじゃん、せめて女の子のところで食いついてよ、話があまり膨らまないよ。僕、50ぐらい。答えたんだ。そう、相談があるんだけど、沖縄に帰ってきてからでいいから。僕、答えたのにしかと次はマックでいいか。で、僕、なんでエンダでもいいよエンダはややこしい、ちょっと。そう、そんだね。もうその話やめれ。またエンダーの店員さんに話聞かれたら嫌やし、また投稿されたらさすがに照れるけど僕あんな内容なら仕方ないやんに、またあんな相談とか嫌だよ。違う、次は生理の話じゃなくてもっとシビアな話だしじゃあ B も呼ぼうな。 A が B は元気だよ、僕はじゃあなと言い電話を切りました。凛太郎さん、マリさん、 B は元気だよって言われたらなんて言いますちょっとお二人の返事も聞かせてください。A にはまだ会ってないので今度 A に会って相談聞いてきます。その時にお前もミュージックシャワーにメールしたら二人とも待ってるよって言いますねって。言っといて、興味津々もうでも病院行ったかな行ってないよ。だって生理直さないとはず、早くね、まずはもうウケるね、お手上げです、はい。